はい、ご視聴ありがとうございます。泉ニーナです。このチャンネルでは主に釣り者18人で釣りもそこそこに飲み食いばっかしているというコンテンツをローカルにやらさせていただいております。現在雨が降っておりますが、明日の昼には止むということなので、それまでの時間は車でゆっくり過ごしまして、止み次第川の状況を見て雨上がりの大岩名にチャレンジしていこうと思います。それではよろしくお願いします。根本松阪牛ステーキブロー。
ごちそうさま。はい、それでは、これから仮眠をとって、入慶に備えたいと思います。おやすみなさい。よっこいせ。よいしょ。はい、おはようございます。昨日の夜から降り続いてる雨なんですけど、昼には止むそうなんで、それまでゆっくり朝飯でも食べて過ごそうかなと思います。ということで朝飯。くせ。
ごちそうさまでした。はい、昼になりまして、雨も上がり、濁りもだいぶ取れてきて、川底が一部見えるところも出てきたということで、釣りの方ちょっとやってみようかなとは思うんですけれども、雨の後ということで、安全第一でやっていこうかなと思います。ちなみに増水の方はですね、だいたい30センチから50センチ、いや50センチないな、30センチ、40センチぐらいなんで、大きな危険はないのかなと思うんですけど、山なんでね、小さな変化も見逃さずやっていこうかなと思います。よし、来た。なんだよ。痛恨のバラシだわ。
マジか。釣れなーい。よし、来た。でかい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 。いいね。よし。おい。来たー。いいんじゃない？ちょっと、暴れすぎ。お、ルアー丸飲みだわ。すげえな。ああ。いや、プライヤー持ってきてないことに気づいてしまった。いいね。37。いいじゃないですか。